坂道めぐり上田いとこのナレーションブログ。今回は私の愛読書タモリの東京坂道美学入門から三光坂史跡を散歩ルートを巡ります。スタートはこちら、白金高輪駅。駅を出ると早速今回一つ目の坂、名光坂。名前の由来はこの辺りが昔ホタルの名所で名光という地名になったことによるそうです。この名光坂を越えると今回最初の史跡ポイント、鶴林寺。こちらは戦国時代の武将加藤清正さんが祀られています。続いて龍行寺、氷川神社を通過し、今回のハイライト、三光坂へ。坂の名前は、坂下にあった松の木の葉っぱが三つ股に分かれている松で、これを三子という仏具にちなみ、三子の松と呼ぶことに由来。また、日月星の三光に由来するという説もあるようです。この三光坂を登り、次のポイント、清新女学院、東京大学の寮を通過。そして今回3つ目の坂、食香坂へ。坂の名前は坂上の紅葉が見事だったことから、中国の絶景の名所、食香になぞらえてついたそうです。続いてのポイントは、北里大学と国保神社。ですが、こちらは残念ながら現在工事中。この壁の向こうにあるようです。というわけで気を取り直して今回最後の坂、明治坂へ。名前の由来は不明ですが、大正時代から明治坂と呼ばれるようになった古くからある坂のようです。こうして全ての坂を鑑賞し、外苑西通り、通称プラチナ通りを通ってゴールの白金台駅に到着。坂道、それは移りゆく時代の中、周りの景色が変わりゆく中、いつの時も変わらずそこを通る人々の足を支えてきたのです。